本日学ぶのは、ご飯をふわっと包む絶品豚そぼろおにぎり。訪れたのはおにぎり専門店おむすび手島。握っているのはこの道50年の大ベテラン。熟練の手で握るおにぎりは、外はしっかり、中はふんわり、口の中でお米がほどける絶妙な感覚に感動を覚える人も続出。おばあちゃんがおにぎりをね、握ってるんで、なんか硬さというか、いいですね。ちょうどご飯がふわっとしてる。もう午前コンビニ寄ると美味しいから、もういつものおにぎりがごちそうに。ふっくら美味しく握るコツを学びます。修行は発見の連続。思わぬひと手間に感動の日々は続きます。目指すは日本一普通で美味しい食堂を作ること。それでは今日も厨房に入らせていただきます。おむすび手島があるのは、新宿から京王線で15分、東京調布市仙川。今日はですね、京王線の仙川という駅に降り立ちましたが、ちょっとね、正直僕が前仙川来た時だいぶ前なんで、だいぶイメージ変わりました。新しいお店とか新しいビルがどんどんできてるんですけど、ここら辺って本当にこう住宅街も多くて、マンションとかもあって、で生活に密着したお店で、古いお店と新しいお店がいい感じで混在してるんですよね。こういうほら、こういうね、ちょっとこういういい感じの商店街があるわけですよ。でこういうところにももちろんね、チェーンのお店とかもあるけど、昔からある古店とかね、こういうこう並びのほらスナックアイとかね、いい感じの店もあるわけですよ。今日はね、地域密着型、地元の人に愛される、お店の一軒に行ってみたいと思います。そして着きました。こちらですね、スタイリッシュな外観ですけど、中はほまかとしてます。こんにちは、お邪魔します。こんにちは。すみません、今日はよろしくお願いします。1973年開店。おにぎりを持った女の子がトレードマークのおむすび手島。帽子を粋にかぶり、おにぎりを握っているのが現役の看板娘、手島ひろ子さん。そしてひろ子さんの脇を固めるのが息子で2代目の健太さん。2人で朝6時から30種類のおにぎりを握りますが、その数なんと1日500個。握りたてのおにぎりを目当てに、学生や会社員、近所の主婦など多くの人が訪れます。コンビニみたいにこうギュッとしてなくて、ふわっとしてて食べやすくて、家庭的なおにぎりだなっていう感じがしますけど、はい、週にいっぱい来るわね。もう何十年よ。正直こう外がかっこいいじゃないですか、黒で。ああ、そうですか。モダンな建物で、はいはい、でも入ってみるとこのおにぎりがいいですね。ちょっと懐かしい感じの。いろんなおにぎりありますが、これおにぎりをお母さん握ってるんですか。はい、全部一応手作りでやってます。焼きサバとかもね、いいですね。ネギ味噌、これ酒飲めちゃうやつだ、はい、あ、アサリとかもあります。と思いきや、もう定番のおかかとかね。ちょっと家庭でも定番のおかかは、かつお節に醤油とみりんを入れておよそ40分煮詰めます。少し濃いめの味付けでおにぎりにぴったりなんです。他にもゆかりやひじき、わさびなどの混ぜご飯も大人気。お弁当やお惣菜も充実しています。これおにぎり並んでますが、例えばじゃあ紅酒、はい、のあったかいの食べたいなって言ったら握ってもらえるんですか。はい、握ります。あ、本当ですか。はい、じゃあちょっと握ってもらっていいですか。はい、あ、よろしくお願いします。店頭に並んでいるおにぎりを買うこともできますが、その場で握ってもらい出来たてをいただくことも可能。今回上野さんが注文したのはこちらの4つ。
まずは開店当初から大人気の紅鮭。いただきます。わあ、おいしい。ふわっとしてるけど、でもちゃんとしっかり噛み応えがあるというか、ご飯食べてる本能的な美味しさもあるし、紅鮭はね、ちゃんと焼いたのでなんか細かくほぐしてあるんですね。フレークの手前ぐらいな、フレぐらいなね。鮭はオーブンで焼いた後、一切れずつ丁寧にほぐし、さらにフライパンで焼いて香ばしさを加えているんです。続いて、もち米の王様とも呼ばれている新潟県産の黄金餅を使った鶏ごぼう。これもうまそうだな。いきます。うん、もち米のしっかり噛んで出てくる美味しさと優しい甘みがいいですね。さあ、そしてこれは焼きたらこ。やっぱり僕ら子供の時もね、母親に作ってもらったのとか、もう焼いたやつをね入れて、米にはやっぱり焼きたらこ合いますね。しっかり焼いたたらこって合うんだ、おにぎりに。こちらが本日のお目当て、おむすび手島の豚そぼろおにぎり。あんまりないかなと思って、鶏そぼろはよく見ますけど、豚そぼろは他にないじゃないですか、具材で。すごく味も染みてて美味しいので買っちゃいます。豚そぼろ珍しいですよね。豚そぼろってね、美味しそう。自分の豚が好きだったもんで、豚そぼろ一番素敵な理由です。自分が好きだから。もう説得力があります。いただきます。そのお味は、思ってたよりちょっとこうふわっとした旨味と甘さがあって、あれ、これなんか豚肉以外になんか入ってるんですか。卵で和えてます。卵が入ってるから、はい、肉の甘みだけじゃなくて、こうふわっとふっくらな甘みが広がるんですね。で、これもやっぱり強すぎず柔らかすぎない。おかずちょっと手見せてもらっていいですか。そうですか。この手がごちそうですよ。お母さんもう自然にこうなっちゃうね。おにぎりの形になっちゃうね。豚と卵の優しい合わせ技が光るおむすび手島の豚そぼろおにぎり。作る上でのポイントは、豚肉の余分な油はザルでこす、握るのは軽く2回だけの2つです。では、女王様、じゃんけんのグーはどう出すんでしょうか。拳をおにぎり。失礼します。お邪魔します。よいしょ。こんな厨房になってるんですね。さあ、それでは、豚そぼろおにぎりの作り方を教えてください。よろしくお願いします。よろしく。これが材料ですね。あの具材の、はい、材料は割とシンプルな感じですね。はい、まずフライパンに、はい、火つけたっていいですか。はい、そうですね、はい、火はどれぐらいですか。中火ぐらいで。中だけでいいですか。はい、肉を肉、はい、油しかないんですか。はい、引かないんです。あ、じゃあもういいですか。油がすごく出ますので。そうか、油が出るから、はい、じゃあ全部入れますね。はい、はい、入れました。で、これ崩していいですか。はい、そうですね、はい、これで何人分ぐらいですか。何個分ですかね。まあそれぐらいですね。何個分です、はい。はい、この量でおよそ30個分のおにぎりに。これは完全に火が入るまで、あの、はい、赤いとこがなくなるまで炒めるんですか。そうですね、はい。豚そぼろはお母さん子供の時から食べてた味ですか。そうです、あの子供たちにで、お弁当なんかに。あ、お弁当にね。そうです、はい。豚でやると肉の旨味とかね、はい、脂がしっかり出ますもんね。まだ出てきましたね。油とか汁とか、はい。そしたらそのザルに、あ、このザルに、はい、入れる。もうちょっと揚げちゃっていいですか。揚げちゃって大丈夫です。そういうことか、はい。豚肉の余分な油を落とすことで、この後加える調味料の味がしっかりと絡むそう。あ、一度切ってからもこうやって丁寧にね。それで味を、砂糖、醤油、どどどどと甘みね、あの甘みが
醤油も全部いいですか。はい、はい、醤油入れます。軽く混ぜ合わせたら続いてはで溶き卵を、うん、じゃあこれを、はい、ここ入れちゃってここ当て入れちゃっていいですか。はい、はい、溶き卵を入れることで優しい甘みとまろやかな味わいに。はい、入れました。はい、これだけなんです。どれぐらいまで煮詰めればいいんですか。この汁気がなくなるまで。なくなるまで。あ、じゃあ結構ちょっと結構しっかり、まあそれはそうですよね、おにぎりの具にするんですけどね、はい、もうちょっと、はい、もう少し、もう少しちょっと もういいもう大丈夫でしょう。もう大丈夫、もう大丈夫でしょう。 このぐらいの感じ ね、はい、はい、そぼろができました。すごいですね、先見の明がありすぎるぐらいすごい。その店に歴史あり、おむすび手島物語。お母さん、このお店はいつ頃できたんですか。ここはまだ15年ぐらい。14年目ですかね。ぐらい。14年目。元が米屋なんです。あ、お米屋さん。はい、実家の米店の看板娘として働いていた弘子さん、米問屋で働く夫の明さんと出会い23歳で結婚。1968年2人は弘子さんの実家からのれん分けする形で手島米店を開店しました。ところが5年後、この先米だけ売っていてもやっていけなくなる、せっかく米があるんだからおにぎりを売ってみないか。そうね、やってみましょう。意気揚々と動き出した2人ですが、米店を営む仲間たちは、俺たち米屋なのになんでおにぎりを売るんだ、米屋のプライドはないのかと猛反対。しかし一度決めたら譲らない性格の明さん、仲間の反対を押し切りおにぎり専門店おむすび手島を開店しました。おにぎり始めた時、最初からお客さんたくさん来たんですか。その当時はまだコンビニなんかで売ってなかったので。あ、そうか、まだね、はい、今みたいにあちこちでないですもんね。そうそう、うん、すごいですね、先見の明がありすぎるぐらい、すごい。今のおにぎりブームを予言していたかのような。そうです、もう50年ぐらい前ですけどもね。へー、そうなんですね。明さんの商売人としての勘は当たり、おにぎりは店で買う時代に。地元で愛される繁盛店へと成長を遂げました。現在は息子の健太さんが2代目となり、母ひろこさんと二人三脚で店を切り盛りしています。具体的にこう宣伝したりとか、なんかこう味を変えたりとかっていうのがあったんですか。SNS ね、そういうのね。最近では健太さんがおにぎりを握るひろこさんの姿を SNS に投稿すると、元気なばあちゃん、ばあちゃんかわいいと若い人たちの目に留まり話題に。ひろこさんも楽しそうで。でもなんかね、そう、昔ながらの手作りの味を、そう、あの今のね、新しいこう、手段使って宣伝するっていうね、なんかこう今の広がりがありますよね。おにぎりを通してさまざまな世代がつながっています。お米は丁寧に栽培された新潟県胎内市産の原農薬コシヒカリ。お米を研いで水気をよく切り、およそ30分ざるにあげておきます。こうすることで水っぽくならず粒立ったご飯に炊き上がるそう。じゃあこれで握っていくわけですね。はい、はい、ではちょっと失礼。え、何ですか。はい、この足をこれ何ですか。これイクラの箱です。イクラの箱、イクラの箱2つくっつけて、くっつけて、これじゃないと握れないんです。
いろいろと試した結果、イクラの箱2段に落ち着いたとか。まず味をつけます。塩を振る。お塩を。塩を振る。軽く塩を振って全体を混ぜ合わせる。それで手のひらにちょっと大抵こう持ちまして、はい、このぐらい。あ、もう本当に軽く乗せるぐらいで。はい、そうです。はい。で、それをして積んで。これだけです。あれ、今2回ぐらいしか握んなかったですね。握ってないです。だから。それでもその加減だ。それで海苔を。それでもこれでかぶせて、形作って。で、上をちょっと開けて。そうです。はい。あ、なるほど。形も別に三角とか丸ではなく、はい、なんかこう軽くふわっとした。そうです。はい。だからこれまさにお母さんの手の形なんですよね。はい、ちょっといいですか。ちょっといいですか。ああ、なるほど。改めてポイントは、手のひらを少しくぼませ、そこへご飯をしっかりと広げます。豚そぼろを入れたら包み込むように丸めて、2回ほど優しく握るだけ。この絶妙な力加減が熟練の技なんですね。ちょっとやってみますね、はい、ご飯を振ります、はい、このぐらいかな。でちょっと軽く、あ、そうです、手がこうで、そうです、ね、軽く押す感じで、はい、具材を、豚そぼろをこのぐらい、はい、はい、でこっからですよ。こっからこう、ま、え、からちょっとこうまとめる、はい、まとめる、まとめる、つ、なんでこんなボロボロになっちゃうんだろう。ひろこさんは豚そぼろをご飯で包み込んでいるのに対し、上野さんはご飯の広げ方が足りず、豚そぼろを包むというより押し込んでいますね。ちゃんと握れてない感じです。はい、こうやって、そうです、そうです、さっとちょっとこっちを置く。難しい。でもなんかお母さんの素晴らしい手のあれは分かりました、うん、ありがとうございました。でもお母さんに教えていただいて行ったんですけど、見よう見まねじゃちょっとできないと思う。こちらがお母さんが握ったこうちゃんちゃんとしてます。こちら僕が作った若干芸術的なおにぎりでございますが、ちょっとお母さんと健太さん食べてみていただいて、もうあの本当に思ったこと言ってください。もうここがダメだとか。じゃあ見てないですか。ちょっと硬いですかね。ちょっと硬いですか。握りがっていうか、うん、ギュッとした感じが。ギュッとした感じや、はい。そうですね。もうちょっとやっぱり柔らかくないですね。柔らかく握ってるつもりだったんだけど。何も考えなくていいんですよ。うまく作ってやろうとかね。握ろうと思うとやっぱりどうしても硬くなったり。そう、僕も食べてます。うん、違う。お母さん見たら全然力いないわけじゃなくて、うん、入れるところだけフッと入れて、あとはこう優しく持ってるような。お母さんの手は本当すごいですね。改めてびっくり。いや、塩が足りんな。上野の食日記、今日これ食べてます。番組スタッフが上野さんから連絡を受けやってきたのは、有楽町にある東京交通会館。お待たせしました。お疲れ様。今日はもしかして、そう、例の大好評企画、東京にあるアンテナショップを巡ろう。第2弾ですね。第2弾、アンテナショップ巡り第2弾の今回は北海道どさんこプラザへ。北海道の名産品であふれる店内、
ロイズのポテトチップチョコレート、人気の乳製品や鮭キムチなど北海道一色。もうご存知の方も多いと思いますけど、どさんこプラザすごい人気です。そうですね、もう いつ来てもなんか人で賑わってます。そこで、はい、今回はですね、はい、北海道どさんこプラザにせっかく来たので、はい、ちょっと玄ちゃんとですね対決ってことではないんですけど、はいはい、これ何を買ってくるか、あ、はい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 、というのをちょっとやりたいと思います。じゃあ早速、一つずつだよ、はい、一つね、一品ずつ、一個ずつ、これというものをちょっと買ってこよう、はい、よし行こう。さあということで、買った買った、買いました、買いました、僕も買ったよ。さあじゃあじゃあ玄ちゃんが何買ってきた。じゃじゃーん、何これ。ホタチを買ってきました。ホタチ、はい、ホタテの干し貝柱、はい、とチーズが混ざってるのね、はい、あ、これ酒のつまみ良さそうじゃないですか、ね、美味しそうでしょ、うん、じゃあちょっと食べてみますよ。なるほどね、こうチーズの中にホタテの貝柱、干し貝柱が練り込んである感じね。いや、意外にホタテ強い。チーズっぽいのかと思ったら、うん、まあ、もちろんチーズの味はするんだけど、ホタテの貝柱の繊維と干した旨味が強い、これ。へー、あ、よかった。さあじゃあ今度僕が買ってきますね。じゃーん、サーモンソーセージ。魚肉ソーセージだけど、はい、サーモンがたっぷり入ってる。ほらちょっとなんとなく色がサーモンピンクがかってるよ、はい、全然普通の魚肉ソーセージと違う。なんかね、こうちょっとふわっとふくらと、はい、でね、探しに行くとね、サーモンいる。これちょっと正直ね、そのサーモン味というよりもこのふっくら感が、はい、ふわふわ感がすごい。普通の魚肉ソーセージってなんかこうちょっとツルツルした感じの、はいはいはい、こうなんかほらね、見てわかるかもしれない、ちょっとふわっとしてふっくら、ふっくらソーセージで結構味がしっかり入ってるからね、これサメのつまみいいかも。玄ちゃんも食べてみる、はい、サーモン探しに行ってみ、いるから、そこの方で泳いでるから。わかんない、サーモン、いやもうちょっと探してみ。バナナ食ってるようにしか見えねえなこれ。今回学ばせていただいたのは仙川のおむすび手島。上野食堂に掲げるメニューがまた一つ加わりました。お母さんの優しさに包まれておにぎり。今日のレシピはこちらです。詳しい作り方は上野食堂の番組ホームページで公開中。紹介したレシピで作った料理の写真を投稿してください。番組で紹介させていただきます。